まずはこのトレック練習する前にできた方がいい技なのはバックサイド50-50とバックサイドノースライド。バックサイドノースライドは別に先にやらなくていいけど、前の足で片足で滑るって感じ、先に慣れた方がいいと思います。その2つの技を結構できるようになったら K の練習を始まります。まずはスタンスですね。まあそれぞれやり方が違うんですけど、俺のスタンスはこれぐらい。前の足が前のビスのちょっと下で、後ろの足が檻みたい、まあ大体檻みたいですね。テールの真ん中らへん。 K のやり方いっぱいあるから、たまにこういうの K も見ると、こっちの K もあるし、こっちに過ぎたらノーズグラインドになっちゃうから、これは K じゃないんですね。K グラインドをかけようとするときに、カーブの平行から切って、最後の一瞬ちょっとだけトラックを曲がってから弾きます。そこからほとんど全部の体重を前足に置きます。 K グラインドをチュッとなってる人もおるけど、個人的に俺は K グラインドを流すことが好きだから、こんな感じを押します。気をつけなきゃことは、体重を前すぎに置いたら詰まるので、こんな感じになっちゃって滑れなくなるから気をつけてください。今見せた映像で前足がノーズのちょっと前だったから、実は靴が詰まった。体重が前すぎし、靴がカーブに当たってるので詰まりました。多分スケボーで技の簡単にできるコツより、何がダメなのかちゃんと分かることができたら、そっちの方がいいと思います。逆の方ですね。体の体重が後ろすぎたらこんな感じになっちゃいます。体が後ろすぎて板が前に滑っちゃいます。最悪めっちゃ後ろにこけて、それは痛いんだから気をつけてください。あとはたまにこんな感じでトラックがちゃんとかけてないので、板が全然流さないで落ちるだけ。もう一個なのは、かけた瞬間に K をかけたけど、肩がちょっと曲がりすぎてるので、ノーサイドになっちゃいます。これを直す方法は、肩を前に向くんじゃなくて、もうちょっと横に向いた方がいいですね。K グラインド流せることになってきたら出る方法ですね。一番簡単なのは、普通に K グラインドを流してカーブの最後まで行って、何もせずに落ちるだけで乗ります。もう一個なのは、途中抜きにしたいけどまだ K から弾くことはできないなら、体をちょっと曲がって、まあこの映像で見える通り体をちょっと曲がってチュッてなって出ることです。もう一個なのは、出る時に肩をこんな感じにして肩を回して K から180で乗ります。最後は K からちゃんと弾くことですね。これは結構時間かかりますので、まだできてない人は心配しないでください。練習で絶対できるようになります。でも特に気をつけなきゃことは、足をしゃがむことですね。足が伸ばしすぎたら弾けなくなるので、ぜひ K グラインドを流してる時に足をしゃがんだ方がいいです。あとは弾くというか、普通のノリの弾き方とちょっと違います。下に弾いてるんじゃなくて、ノーズをちょっとチュッて前に押してることですね。こんな感じですね。もう一回これを見たら、俊介と俺もそんな感じにしてますね。ちょっとだけ前に押して弾くことですね。この K グラインドをマスターしたら、いろんな出る方法はありますね。K からのフリップとか、K からのシャブとか、ビッグスピンとか、いっぱいあるので、皆さん、楽しんでください。
また今度の How to の動画で何を教えてほしいのか下にコメントをしてください。あとはまだ登録してない場合は登録お願いします。いつも通りダストバニーの服欲しければ下にリンクがあります。いつも見てくれて本当にありがとうございます。また今度の動画で Peace!